今日は、先日ですね、犬に好かれる人の特徴をやったので、今回は逆の、ワンちゃんに嫌われる人の特徴をお話ししていきたいと思います。私たちですね、三姉妹ポメラニアンの可愛くて面白い動画の他に、三姉妹ポメラニアンママからのちょっとだけ役に立つお話っていうような動画も上げておりますので、皆さんチャンネル登録していただけると嬉しく思います。それでは行ってみましょう。でね、前回ですね、ワンちゃんに好かれる人の特徴っていう風に言ってたんですけれども、今度はね、嫌われる人をお話ししていくっていうような回になるのですが、まあ結構ね、真逆なことの他に、まあ、嫌がることが多々あるので、まあ、そちらも一緒に紹介していければと思います。では、ワンちゃんに嫌われる人の特徴その1、落ち着きがない人で、ワンちゃんってね、警戒心やっぱりとても強いので、まあ、急にねパタパタ動いたりだとか、せわしない、予測できない動きっていうのがワンちゃんすごくね警戒するらしいんですね。で、急に走ったりとか、急に立ち上がったりとか、うろうろしてるっていうと、なんか安心できないっていうか、なんか常にねワンちゃんも不安な気持ちになってしまうそうなので、そういった方はね結構嫌がられるっていうか、まあ、ワンちゃん不安になってしまうことが多いとのことです。で、その2、初対面で急に触ろうとする人です。で、まあ、初対面でね、もちろん急に触るっていうのはね、ワンちゃん嫌がるのは当然のことかとは思うのですが、特にね、頭から急に上から手をかぶせるように触ろうとする人は、ちょっとねワンちゃん怖がってしまったりだとか、警戒してしまったりだとか、でそれによってね、ワンちゃんびっくりしちゃって逆に噛んでしまってっていうことの原因にもつながってしまうので、そこもね、まあ、注意しなければいけない一つとなってます。で、その3、ワンちゃんよりも高い目線で接しようとする人でね、ワンちゃんとか、まあ動物はそうなんですけれども、まあ、自分よりね、まあ、大きいものだったりだとか、上から迫ってくるものに対してすごく恐怖心だったりだとか、警戒心っていうのを持ってしまうので、なのでね、まあ、ワンちゃんと仲良くなりたいって場合は、まあね、急に近づくことはなく、同じ目線でね座り込むような形で、まあ、接してあげると、でなおかつ向こうから近づいてきてくれるのを待つと、まあ、仲良くなる、まあ、近道になるんではないかなっていうふうに言われてます。その4、声が大きい人です。でね、これはね、その1の落ち着きがないにも、まあ、付随してくることにはなるんですけれども、急にね、まあ人の声だけに限らず、車のクラクションだったりだとか、花火だったり雷ってワンちゃん怖がりますよね。なので私たちのね、人間の大きな声っていうのも、まあ、ワンちゃんたちね、聴覚、まあ、耳もすごくいいので、私たちが感じる何倍にも大きな音に感じるそうなんですね。なので急に大きな声をね、耳元で出してしまうと、もちろんワンちゃんには嫌われてしまう原因となってしまいます。その5、ワンちゃんの目をじっと見つめることです。で、これがね、ちょっと難しいところにはなるんですけれども、例えばなんですけれども、皆さんのうちのワンちゃんでも関係性がね、もうずっと信頼関係だったりが築けていて、それでね、目を見つめ合うっていうのは、逆にね、幸せホルモンが出て、安心感だったりだとか幸福感につながるそうなんですね。なんですけれども、初めてのワンちゃんだったり、よそのワンちゃんってなると、まあ、目をじっと見つめるっていうことは、まあ、動物からすると、まあ、今から戦うぞとか、敵対心を持たせるための行動だそうなんですね。なのでワンちゃんね、初めてのワンちゃんなんかには目じっと見つめることはないようにした方がいいそうです。その6で、前回のね、好かれる人にもあったんですけれども、その6は、香水やアルコール、タバコの匂いがきつい人が、まあ、ちょっとね、ワンちゃんたちからは避けられてしまう人っていうのは特徴があるそうです。で、やっぱね、ワンちゃんの嗅覚っていうのは人の何倍以上もねあるので、やっぱ匂いがきついっていうのはね、ワンちゃんたちにとってはね、結構苦しい部分があるそうなので、仲良くなりたいなとか、ワンちゃんと楽しく遊びたいなっていう方は、ぜひあんまりね、そういった匂いをまとわない方がいいそうです。その7、しつこくしてしまう人です。でね、これはね、私もちょっと注意しなければいけないとこなんですけれども、自分ちのね、ワンちゃん
可愛すぎてね大好きだからいっぱい構いたくなってしまうんですけれども、ワンちゃんたちにもね、まあ、自分たちの時間だったりだとか、まあ、適度な距離感っていうのはあるのでね、そこはねちょっと大事にしてあげないと、ワンちゃんたちもね疲れてきてしまったりだとか、まあ、自分の時間だったりだとか休む時間っていうのはなくなってきてしまうので、まあ、大好きだからこそ可愛がってあげたいからこそ、まあ、適度な距離感を持ってあまりしつこく接しすぎないことが、まあ、嫌われない人の特徴となっているようです。皆様いかがでしたでしょうか。前回とは真逆の、まあ、ワンちゃんからね嫌われてしまう人の特徴っていうのをお話ししていきました。なのでね、まあ、逆を返せばね、ここをまあ注意しておけば、まあ、よそのワンちゃんだったりだとか、例えばドッグランに行った時とかでも、まあ、よそのワンちゃんと仲良くなれるきっかけになるんじゃないかなっていうふうに思いますので、ぜひ皆さん少し参考にしてみていただけると嬉しく思います。それではですね、まあ、この動画が良かったと思った方はチャンネル登録とグッドボタンの方を押していただけると大変嬉しく思います。では次の動画でまたお会いしましょう。さようなら。